ダーの文字がマイナス文字だね。マジっすか。あ、ほんとだ。あ、じゃあ何、これも変えられてないってこと。そうそうそう、うおー、ほんとだ、マイナスネジ。一応でも外して、このアルミのさ、これはつけてあげたんだけど、なんかビニャッとかもありそうだった。あれ、これの後に縦目になるんでしたっけ。そう、縦目4等かわいい。多分こういうのアメリカ人大好きだろうな、ね、ジャパニーズミニトラックっつって、うん。あれ何年式でしたっけ。あ、じゃあ俺のビートルより2歳年上か。360cc 2気筒。これってアクティの前ってことになるんですか、うん、TN360 だから N3 とかよくあるでしょ、うん、あれもトラックだから T が、あ、前についてエンジンは一緒。エンジンはまた別。あ、違うんだ。エンジンはこれ専用の設計で横型エンジン。へえ。え、 N は縦型。横型エンジンなんですか。横型。そうなんだ。荷台があるから。あ、寝かしてるんだ。そうそう、ヘッドバッグでこっちで。え、マジで知らなかった。こっちがヘッド、うん、だから、ね、この排気がここから出るんでしょ。これがN3 は立ってる。へぇ、テープみたいなエンジン。へぇ、モンキーみたいなエンジン。じゃ、でかいカブみたいな。そうそうそう。で、なんかこれレイアウト的にはミッドシップになるんですか。ミッドシップだね。あ、俺下回り初めて見たけど、うん、メカメカしいな、すげえ、うん。あ、え、完全に荷台の下にエンジンいるんですか。そう。あ、そうなんだ。うん、キャブオーバーのちょっと後ろとかじゃないんだ。すげえ。はあ。たまにヤフオクで出ますよね。うん、俺縦目の4等がいいな。あれは結構目、あっちの方が目立つね。あ、色もさ、水色とかで。そうっすよね。ちょっとなんか可愛らしい色のが多いですよね。そうなんだ。横型なんだ。でもオーバーホール前したときすごい安かったっすよね。うん、20万とか。なんでそんな安いんだ。いや、部品がないから、新品部品が買ってないから。あー、中古部品で。流用してる。あ、そういうことか。これ安いの、手間代だけだ。でももう部品出なくなったら。でもね、あの意外と中古エンジンでヤフオクなんか売ってるから。へえ。でもやっぱセルんすか。ん、これはセルなかった。お前に。安い。それをオーバーホールして。ああ、縦目4等、縦目4等とエンジンは一緒。縦目4等いいよな。 TN5 っていうのが縦目4等で、 TN7 っていうのも縦目4等なんだけど、はい、黄色ナンバーになっちゃう。ああ、三角窓がなくなって。ああ、はあ、はあ。あー、でもやっぱミッドシップとかだとなんか多少足元も広いな。なんか座ってるのが広いね。え、足の下がやっぱ出っ張らないから。あー、懐かしのサブロクトラック。あー、でもまあなんか外で見るより広い。外で見るより広いけど、まあもうこれ追突したら死にますね。完全に。ここ鉄板しかないもんな。イチゴロです。これウッドパネルでオリジナルですか。いや、これ TN7、 あ、 TN3 のスーパーデラックスはこれ、この色になる。シートの色と、そう、これウッド調になって。はいはい。ちょっと上品になるんだ。で、このカバーがついてて。ああ、外のモール、うん、ついてる。あ、バイザーもなんかこんな、うん、こんなんなんだ。へえ、うん。使ってないから。いや、思ったより広いな、本当。うん、思ったより広いぞ。
前乗ってたフィアット600の方が全然タイト、うん、タイトな感じあったの。こういうのな乗っちゃうと欲しくなっちゃうんだよな。維持費かからないから。ああそうっすよね。あれでもオーバーホールしてから壊れたことありましたっけ。あの乗ってる途中でおかしいなっていう感じで、うん、あのオーバーホールするから止まっちゃったってことではない。であれからは絶好調。絶好調。素晴らしいな。あこんなとこにドアオープナーがいるんですね。だいたい横乗った人がさどうやって開けるのって。こんなとこにあるんだ。あでもまあなんかこっちにあった方がいいのかな。かわいいよな。縦目がいいな。縦目黄色の縦目の4灯とかね、いいっすよね。あれたまらん。じゃあ今度ナビ様にあのシボレー版で来てもらって。 あ、 そうだ、ね、あれをまた愛車紹介コーナーに。シートやってるからね。 あ、 あそうだシートやってる俺。折り返してトラブルだったのってなんか剥がれてきてベロベロになってるんだ。あどんどんなんか他の方法で止めないとダメかな。そうなんだ。いやかわいい。ミニトラック増えると面白いのにな。ポーターとか、うん、ポーターもんポーターも360はこの規格なんですよね。サイズがね。で55で550でちょっとでかくなるのか、うんうん、ああそうだよな。煽りもくっついてるんですよねボディにね。360はね、うん、これでも煽り全部取れるよ。これ三方開きってこと。三方開きで全部外せる。へえこれを入れたりするとね、うん、トラックになったりして、あいやー、かわいいこれ。本当にかわいい。最近あれっすね、シェビー版何台かヤフオクに出てましたね。本当？うん、直録の。なんか、あとエコのラインもよく見るようになったし、ちょっとブーム来てんのかな。ブーム来てんのか、手放す人が多いのか。うん。マジくせ乗れねえよ。エアコンつけたからいいけどさ。ちょっと今不調なんだよね。あ、そうなんですか。燃料系が湧いてるんですか。湧いちゃうのもあるし、うん、燃料ポンプ、うん、がちょっと機械式が。あ燃ポンってどこの燃ポンですか。もうクラあのクランクについてのエンジン。あれだ、クランク軸から取ってってこと。そうそうそう電池ポンプ。あ今注文してる。あグリルがいいんだよな。それ純正ですか。うん、もう純正ぶっ壊れちゃった、はいうん、純正っぽみたいについてるけど、うん、純正は低くつくんだけど入れないからちょっとステッカーして。ああ、ガソリンオイルとかこのステッカーももしかして作った。あ、作ったんだ。で、同じ蓋がさ、これついてたんだけどどっか行っちゃったんだよ、うん、仕方なしにこれモンキー。へえ、モンキーつくの。これ同じだから。そうなんだ。いや、こんな後ろにエンジンあると思わなかったな、俺。もうちょっと前だと思ってた。エアコンなくても。あ、そうっすよね。風が入ってくるし。足回り涼しいもんな、ここにあったら。いや、こんなメカメカしかったんだ。ロールゲージ。へえ、え？そこで測ってんだ。ここの油面であれなんじゃない。こんな高いオイルケージ。そうそうそう。受ける。ああ、なんかすごい。空冷の空冷だからさ。うん、ヒーターの。これ。ああ。うん、前まで生かしていってんだよ。なるほどなるほど。うんビートルと同じあれだ。あーなるほどね、マフラーの熱を使いいの。あのマフラー、そうそう、でヘッド、うん、ヘッドかね。あ、そういうことか。強制クールだから。あそうっすね、そうだそうだそうだ。その風が入ってる。ビートルはもう完全にマフラーのとこに、うん
こう外側に筒がいるんですよ、うん、X でヒートエクスチェンジャーってやつが、うん、そう、でそこで温めた空気を強制ファンの風で前に送るけど、うんね、前に送るときとここから出すときによって夏はこの、うん、このジェントとか冬は、ね、夏はあ、本当だ、ここからね、風が出るの、あの、あったかいのが出る、へぇ、冬はそれ閉めると中に入ってる、あー、なるほどね、いろいろ考えてあるな、しかしまあ、なんかちっちゃいトラックのくせにすごい、あれだな足回りとか、フロントとかなんかちゃんとしてるもんね、ね、でも最近高いっすよね、ここら辺もね、これ、カードもらったんだからくれくれ言ってもうね、もう15、6年前だな、おお。17年経つか、ちょっと綺麗だともうね、80万とかいっちゃいますよね、縦目のやつとかもね、かわいいなこれ、だからもらってもね、走ってるやつをもらうのとさ、ああ。これ動いてたんですか、かろうじて動いてた、かろうじて、いやー、かわいい。